ご覧いただきましてありがとうございます。賃貸の正木の内田です。本日は木津川市梅見台にございますベルタ B をご紹介させていただきます。こちらは綺麗な 2LDK のお部屋となっております。それでは早速中を見ていきます。まず、こちらはですね LDK のスペースとなっておりまして、こちらはですね、向こうの方に、ダイニングテーブルなどを置いていただいてですね、手前の方にソファーなどを置いていただいてゆったりとくつろいでいただける空間となっております。そしてこちらのお部屋は、このようにですね南向きということで窓も2つあって非常に大きいので日当たりのいいお部屋となっております。バルコニーの方も、かなり広くなっておりますのでお洗濯物も十分干していただけます。リビングの隣には洋室がございまして、こちらですねこのように段差もございませんので、そのままつなげて使っていただくこともできますし、もちろん間仕切り、半透明の間仕切りしっかりとございますので、寝室などのプライベートのお部屋として使っていただくこともできます。こちらの洋室は収納の方が非常に充実しておりまして、こちらですねこのように大きなクローゼットの収納となっておりまして、こちら側は便利なですね高さの変えられる収納となっておりますので、入れるものに合わせて選んでいただける形となっております。それではキッチンをご紹介させていただきます。キッチンは人気のカウンターキッチンとなっておりまして、このようにかなりワイドなキッチンがついております。こちらですねガスコンロを置いていただいて調理するスペースですね。収納の方もこちらですね上の収納とそして収納下の収納としっかりとございます。また設備面の方もですねこちらスペースございまして、コンセントや排水給水ございますので食洗機をつけていただいたり、リモコンの給湯のボタンこちらの方につけております。また調味料など入れるのに最適なですね収納こちらの方にございまして、こちらも高さ変えられることができます。また防犯面といたしまして、こちらですねモニター付きのインターホンをこのようにつけておりますので、外の様子はすぐに分かります。それではその他の部分をご紹介させていただきます。まずこちら玄関のスペースとなっておりまして、玄関のスペースもですねあまりこう段差がなくて大きな下駄箱がついていますので非常に使いやすいスペースとなっております。そしてこちらが洗面所となっております。洗面台は人気のシャンプードレッサーとなっておりまして、洗濯機の方ももちろん室内に置けます。またお風呂の方もこのように綺麗なお風呂が窓付きでございますので、換気も十分にしていただくことができます。次の洋室に行く手前のところにこんなに大きなですね収納の方がございますので、普段使わないレジャー用品などを入れていただくのにぴったりな収納となっております。そしてこちらがお手洗いとなっております。そしてこちら 2LDK のお部屋なので洋室がもう一つございまして、こちらのお部屋の方も2面に窓がある非常に明るいお部屋となっております。お部屋の広さだけではなく収納の方もこちら開けていただければ、服をかけていただくスペースと物を置いていただくスペース、きちんと分かれておりますので非常に使いやすい収納となっております。はい、それではお部屋のご紹介はこれで終了いたします。気になる条件は賃貸のまさきのホームページをご覧ください。奈良のもてなし、奈良心、賃貸のまさきでは皆様のお部屋探しを全力でサポートいたします。ご視聴ありがとうございました。